Hey Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Hi guys, it's Elina. 皆さんこんにちは、エリナです。今日はですね、私が最近購入した化粧品だったりとかおすすめのものをご紹介しようかなと思います。それでは動画へどうぞ。はい、まずはじめにですね、やっぱり秋になってくるとブラウン系のリップだったりとか、まあ、ちょっと暗めの色とかを塗りたくなってきますよね。で、私は、洋服とかも黒だったりとかグレーだったりとか茶色だったりとか結構濃い色で、そういうちょっとかっこよく着るみたいなのが結構好きなので、まあ、ちょっとね、これはラルフローレンのセールですごい安く買えたキッズのクマちゃんパーカーで気に入って着てるんですけど、まあ、こういう感じで結構黒とかそういうものを着るので、まあ、お化粧もちょっとパキッとした色だったりとかそういうのをつけたくなります。で、まあ、私のね動画をずっと見てくださってる方は知ってると思うんですけど、私は何よりもリップが大好きなのでリップからまず紹介したいなと思います。まずはじめにじゃじゃん、はい、ついにゲットしました。もうねすごい有名だしすごい人気なので今更感はあるんですけれども、初めてのヘラのリップになります。で、こちらは382番のセンシュアルスパイシーヌードグロスというものになっていて、よいしょ、こんな感じの色です。で、私は今これは唇に塗るとこんな感じの色です。これは、またカプサイシンみたいなのが入っているので唇をちょっとぷくっとさせてくれるし、ラシャスリップとかいろいろ持ってるんですけど、ラシャスって多分8000円、1本8000円とかするんですけど、これは9点で2500円ぐらいだったかなで買いました。で、私今日もこれ唇につけててお気に入りなんですけど、あ、このなんだろうな、パッケージで見ると結構色濃いめで、あ、もう発色バーンって感じなのかなって思いきや、やっぱりグロスみたいになっているのでそこまで色が濃すぎなくてすごく使いやすいなと思います。でもちゃんと色も発色してくれるので私は最近のこれお気に入りです。で、次のおすすめ品はもう一つヘラのリップになります。じゃじゃん、こっちです。これはこっちのグロスと違ってこういう感じでリップになってますね。すごくテクスチャー柔らかいので、ちょっとこの感じに、こんな感じの、こんな感じの色です。今日なんか白すぎはい。で、色はですね488番のものです。これはまあ見るとそんなにめっちゃ発色濃いわけじゃないんですけど、ちょっと茶色っぽくて秋っぽくていいなと思って買いました。スパイシーヌードバームというものですね。で、これもですねカプサイシンみたいなのが入っているので唇プランパー効果があって、で、これはまあちょっとなんだろうな、色付きのリップクリームみたいな感じの感覚で私は使ってしまっています。それぐらい保湿効果もあるし唇もぷくっとしてくれるの で色も結構発色が、まあ、めっちゃ強いわけじゃないけど私の中ではでも、まあ、ちゃんと色はつくので、仕事テレワークの時とかはこれ塗って朝塗って、まあ、リップの代わりみたいに使ってます。では次、お次はですね、やっぱりリップの次に好きなのが私はアイシャドウ、色物がすごい好きなんですけど、アイシャドウで去年買って秋になったからまた引っ張り出してきたおすすめ品がじゃじゃーん、アナスタシアビバリーヒルズのモダンルネッサンスです。色はですねこんな感じになっております。はい、
いやこれはねもう秋になるとめっちゃ使いたくなるパレットの一つなんですけど、特にこの辺のピンクだったりとか、ピンクのラメラメと、あとはまあこの辺ラメとか茶色とか、あとこういうのあのなんていうのフリースのところに入れたりとかして使ってます。オレンジ系はね、実は今日もこのピンクを使ってるんですけど、オレンジ系はこの下に入れてあげるとちょっと涙袋みたいに見えるので、最近はお気に入りです。うん、こんな感じ。はい、でこの下にオレンジを入れてると思うんですけど、それが前台湾の購入品でご紹介したこれですね。台湾の化粧品でサローネっていうものなんですけど、見えるかな。実はこれピンクだ、オレンジだけじゃなくてピンクが実は中に入ってるんですよ。なので私はこうオレンジが似合わないけど、オレンジとピンク混ざってることによってこんな感じで、そう、使いやすい色になっていて、これを涙袋にたっぷり入れてあげると、私涙袋あんまりないんですけど、こんな感じであるように見えるっていう優れものです。おすすめ。これも台湾で買って、もう今ね旅行行けないので、台湾で次行ったらまた違う種類のアイシャドウも買いたいなって思ってるものです。では次はですね、じゃじゃじゃーん、パパン、はい、ジェニーハウスの、クッションファンデですね、21番のものになります。こんな感じでクッションファンデになって、ここにこんな感じ。色はねちょっと21番の色が若干イエローっぽいんですけど、私今日もこれ塗ってるんですけど、めちゃめちゃいいです。私クッションファンデ2個3個しか使ったことなくて、リキッド派だったんですけど、めっちゃいいと思います。なんかツヤツヤってしてくれるし、カバー力めっちゃ高い。でも厚塗りになることがないし、とにかく SPF50+PA++++ で日焼け止めもいらないし、本当にね、なんだろうな、ツヤツヤってしてくれるのが本当に神様なんですよね。で、カバー力結構本当高いので、これだけ塗っとけば大丈夫みたいな感じで、これは私が結構 YouTube でよく見るヒヨンちゃんっていうヒヨンチャンネルの方がこれおすすめしてて、9点で買ってみて使ってみたんですけど、めちゃくちゃいいと思って、リキッドファンデじゃなくてこれからクッションファンデをどんどん集めていきたいなって思っております。でもう一つ、ちょっとジェニーハウス関連で買ったものがこちらなんですけど、これはコンシーラーですね。でこれは色が一番明るいもので3色展開なんですけど、一番明るくて01番のものです。でこれはかなり白い、もうこんな感じでめっちゃ白いんですけど、こうやって伸ばすと馴染んでくれるものですね。私は本当に日焼けをしなかったので結構肌が白く保ててるかなと思うんですけど、これをクマとかに塗るとめっちゃ隠してくれる。私今日も塗ってるけど、どうだろう、隠れてないこの辺結構クマがあるはずなんですけど、そうそう、隠してくれてます。これも超おすすめ。これは多分1000円ぐらいで、これはちょっと手でも、私前どこだっけ、ディオールかなんかでコンシーラーを塗った時にそこの店員さんに聞いたんですけど、コンシーラーは手で塗るの良くないよって教えてもらって、ブラシかスポンジ伸ばした方がいいっていうのを聞いたので、私は最近ブラシで伸ばすようにしてます。ただこの目の下ってブラシだとちょっと隠しにくいっていうか、広いので面積が、ビューティーブレンダーっていうスポンジで水で濡らして、ここちょっとポンポンポンってやって伸ばしてます。では次はですね、今日も使ってるんですけど、じゃじゃーん、
ティラのこういうラメグリッターっていうのかな、これこういう感じでめっちゃキラキラなの、わかるかな、めっちゃキラキラで、これを私はこういう風に手に一回出してこうやってね、ここにつけて目の下とかにトントントンって塗ると、今もつけてるんですけど、ここめっちゃキラキラじゃない？そう、こういう風にキラキラにしてくれるものです。でこれは結構目の下に入れることが多くて、なんでかっていうと、まあ、これもあの涙袋効果です。はい、もう涙袋もともとぷっくりあるよっていう人は、なんかちょっと薄めの色とかを入れて、その上にこれつけたらめっちゃキラキラして可愛いと思う。結構目の下にキラキラ入ってるのが好きなので、これは結構おすすめかなと思います。で、あとすごい久しぶりにあの使い始めた、前買ってたんですけど全然使ってなかった、じゃじゃーん、はい、これはフェンティビューティーのこんなアンバーっていう色の、なんていうの、コントアするもの、この辺に今日も入れてちょっと伸ばしてるんですけど、これをねこういうところにやってこうやって伸ばすと小顔効果になります。やっぱり小顔にしたい今日この頃でございます。で次におすすめなのが、じゃじゃーん、タダダーン、カチューシャですね。私結構最近クラシカルなお洋服可愛いなと思って、ちょっとバブリーなお洋服流行ってると思うんですけど、その時にこのカチューシャをこういう感じで、よいしょ、こういう感じで、まあ本当はもうちょっと綺麗にできるんですけど、こうやってこれとか、あとこれ、うん、こういう感じで、で最近ハマってるこのユニクロのジャケットをこういう感じで、よいしょよいしょ、着てあげるとどうでしょう、こんな感じ、結構好きなスタイルになります。でカチューシャは結構なんか下だけ巻いてると結構可愛い感じになるので、私はカチューシャにハマっております。で、まあ、やっぱ今黒とかが多いけど、正直これと同じようなチェックとかも合わせてつけたら可愛いなって思います。でもちょっと今は撮ろう、はい、そうそう、それでなんかストールとかこのジャケットとかにこういう、なんだろう、ストールとかを巻いてあげると、これはちょっとお母さんのとかおばあちゃんなんですけど、こういう感じで巻いてあげると、え、可愛くないってなります。こういうスタイルが結構好きです。ちなみに今日は下はこういう革ジャン、革のスカートとかを履いて合わせるのも可愛いなと思っております。はい、というわけで今日は私の最近の購入品だったりとかおすすめのものをご紹介しました。ちょっと秋っぽいテイストのものをまとめてみました。もし皆さんの中でこういうのおすすめとか、おすすめの洋服ブランドだったりとか、おすすめのカチューシャだったりとか、おすすめのリップアイシャドウあれば、ぜひコメント欄で教えてください。というわけで今日も最後まで見てくださってありがとうございました。もしこの動画が面白かったなと思ったら、ぜひいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。あとはインスタグラムとツイッターもやっておりますので、そちらもフォローよろしくお願いします。というわけでまた次回の動画でお会いしましょう。 Feel in luck, peace to the next time. チュー。